本当に怪しいおばさんになっちゃう。マスクしてね、慣れしてるはいいけど曇ってて。あ、来た車。入れたいんだね。いやいやいや、あの人も出てきたみたいだよ。本当。うん。あ、本当だ。これも右だな。うん。じゃあ一人で来たんだな、寂しいな。ここね、テニスコートだったんだよ。シルフィーここ。全天候の。うるさくてな、靴の後ろ、テニスシューズの裏に石ころあったら釘で取れとか言ってさ、コート傷むからって。そんなに。一人でやってるのとかうるさくてダメ。そこ修道院だよ。科学センターってまだあんだよね。あるよ。あの遊園地はまだあんだよ。米のテーマパークみたいな。見てく？いやいいいい、もう帰る帰る。時間もったいない。まだ早くや。いいじゃん。いやもうささっと。のどれ行きましょうよ、ゆっくり。うん、ゆっくりしたいよもう。本当世話しないあそこ。私も年取ったな、そんなこと。全校に。俺人混み嫌いだもん。前はもっとイケイケだったの。中学、高校の中学ができると思わなかったな。聖戦中学、うん、中高一貫ってやつか。大学もあるの？ありますよ。すごい。聖戦女子大学、上野にね、はい、あの上野か、うん、上野、上野、うん、雨季、長野、長野だよ。あ、それで長野にあった。大船とかにもあるよ、聖戦女子大学。そっちにも受けしてるの？神奈川。なぜよって結構レベル高いんだよ。大船って神奈川の。うん。結構レベル高いんだよ。行ける人いるの？もちろん、聖戦から私の同級生も行ったよ、何人も。すごいな。今は立教だの、早稲田だの行ってるよ、普通に、うん。レベル上がっちゃって。だって長野県高校対抗、退任した先生だからどんどん入れてんだもんね。すごいね。うん。あの、ほら、じゃなくて私立、少子化だからやっていけなくなっちゃうんだよ。少しレベル上げないと。センター試験やってると思うよ。やってるでしょ。うん。さて、人混みすごかったな。あの山まだあるんだ。城山のシンボルみたいなやつ。これ山。知らなかった。よいしょ。横田金吾君、大吾君のお父さんが働いてたじゃんか。そばで。どこで？去年だ。何して働いてた？そばひっくり返してた。おそば？そば、ああそば、焼きそば。あの人のお父さん一体何やってんだろうな。知ったかくんでしょ？うん。横田金吾くんたちって双子だよね。そうです。全然音信不通だけどね。みんなそうだよ。うん、あそろそろクラス違ってたしな。クラス？うん。流中で？そうだよ。あ、そう、流中だったんだ。うん。双子が4組いたから、全部違うクラスになってるね。そうそうそう。なんか昔のことを忘れちゃった。みんな。その時々でさ、いろんなことありすぎて。ぴょん。僕のもみじは大したもんだぞーみたいな感じや。もみぴょん。え、後ろのマーク。もみぴょん。もみぴょんの運転は怖えぞー。でも本当にさ、こういうとこ詳しくないと、来たことないとこって運転するの嫌だよね。超絶嫌だ。超絶嫌だ。で、鳴らされてる。しかも、いつあるでしょ、ここ。うん、ここいつだよ。でしょ。分かんなくてさ、もう、来たらさ、ペーって回す。一応電車、こう、プーって。まあ、まだ警察いないだけいいけど。うん、そんなにお前らさん、無駄だ。出てないよ。すぐやったとこで、別だ。
けて、うん、まずい、この子どこの前かな、どこの前かな、だから担当直入に行ったね即答だったね、まずい、まずいな、はい、どうぞ。走ってるじゃないですか、うん、恵比寿様の祭典があります。そうだよ、はあ、そこね、西宮神社、はあ、お商売の神様、大黒様。でもこの辺ってどうなんだろう、栄えてんじゃない、なんだかんだ昔はそこ、遊郭が、あのほら女の人、体を打っていうようなそういうとこだったんだよ昔、うん、今生活に困った人が出てきてさ、そこで働いてうちにお金を持ってたんだよ、うんうん、売春やってさ、うん、でも昭和28年にもう売春も合法じゃなくなっちゃったから、はい、日本になっちゃった。パパ活、中年のおじさんみたいな格好して何にも構わないで歩いて、なんだよそんなの、なんだって、もっと爽やかに生きなきゃ、まだ若いんだから、なんだっていいっすよ、なんでもよくねえや、一緒に歩いてたらお父さんの横とすっきりしてるんだから、結局そんなにだらしなくなるの。飯まだ知ってる、あんた、ジュテモタ、はい、知ってる？知ったことあるけど、銭形平次の奥さん、はい、あんた、ジュテモタって言うのかな、そのジュテモタって食べに行くか、どうする、どこの、あとセシロじゃなくてなんだっけ、もう一つキトキト、うん、カッパ、うん、カッパ寿司が多いですか、ほらセシロとどっかの競争だってことになってんじゃん今、くら寿司、うん、どっちでもいいよ、ドトールでもいいし、くら寿司かな、グランドシネマス、あの吉松屋の隣のこの黒いビル、あれボーリング場だったんじゃないの、あ、そうなんだ、俺全然知らない、ほらあいつが出てきたらみんないなくなってピカデリー、うん、マスコ、あれはちょっとネタにしても面白いよな、